お元気ですか、ボクシミです。今回は東京ヤクルトスワローズヒストリーの開封動画になっております。1950年から2022年までのね、ヒストリーや選手のカードがあります。前にもねこれ一度上げておりますけどね、今回はその2回目でございます。こちらはね、直筆サインカードが出やすいのでね、直筆サインカードをね、楽しみにしている方はね、乞うご期待ということでね、早速ね上げていきたいと思います。はい、7袋、集め揃いました。でこちら15パック入りでございますのでね、7パックをですね、この前編に回して、残りのね6袋は後編に回していきたいと思います。なおですね、今回からですね、ノーマルカードはね、見せません。一瞬だけ見せますけどね、レアカードやね、パラレルカードですね、シリアルナンバーカードと直筆サインカードはのみね、表示、置いておきますのでね、よろしくお願いいたします。それではやっていきたいと思います。1袋目でございます。前編でございます。おっと、ごめんなさい。でこちらですね、低迷を脱し20年ぶりの日本一になった時のカードでございます。ちょっとね、ちょっとカメラがねずれましたことをちょっとお詫び申し上げます。ちょっとね、元に戻しておきます。でこちら中村悠平選手のカードでございます。でこちらね、杉村茂内野手でございます。で鈴木健ね、内野手でございます。これ西武にもね在籍しておりました。で2袋目でございます。で懐かしい選手に出ますね、八重樫幸雄捕手、五十嵐亮太投手、でこちらね若松勤外野手でございます。北海道出身でございます。で伊藤明光、これ投手でございます。町田幸彦外野手でございます。で3袋目でございます。真中充、外野手でございます。元監督でいらっしゃいますね。で塩見康隆外野手でございます。でいきなりですね、これシリアルナンバーカード出ますね。当時の川崎健次郎投手のねカードなんですよね。こういう風に、キラキラ模様となっております。こちらがですね75分の34となっております。で田中裕康内野手で伊藤明光投手でございます。4袋目でございます。土橋克幸内野手でございます。森岡亮介内野手でございます。藤井秀吾、投手でございます。で産経からアトムズ、ヤクルトと球団名が変換した時のカードでございます。で田畑和也投手でございます。5袋目でございます。これ立山翔平投手でございます。水谷慎太郎内野手でございます。松岡健一投手でございます。広岡達郎監督でございます。で金田正一投手でございます。6袋目でございます。
池山隆弘内野手でございます。で、飯原康外野手でございます。で、こちらね、野村克也監督でございます。カードでございます。で、川崎健次郎投手でございます。で、坂口智隆外野手でございます。はい、前編ラストの7袋目でございます。で、石井和久投手のカードでございます。で、福地、これは和樹外野手でございます。で、いきなりね、直筆サインカード出ましたね。これ石井宏敏投手のね、直筆サインカードが出ました。で、こちらがですね、60分の46となっております。で、続けていきたいと思います。畠山和弘内野手でございます。で、最後は、梶間健一投手でございます。以上で東京ヤクルトヒストリーの前編を終わりたいと思います。2回目でございます。で、ちょっとね、カメラがですね、ちょっとね、ずれてしまったことをね、深くお詫び申し上げます。後編の方もね、ちょっと期待は薄いと思いますけどね、よかったら見に来てください。よろしくお願いいたします。以上でございます。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録するかしないかは皆様にお任せします。ありがとうございました。